空が青いなあ。まだ洋服ダンス作ってんのか。はい、おはようございます。今日は金曜日ということで、前回、こちら、洋服ダンスを作っておりますが、やっとカラーベニヤが入ってきました。ということで、引き続き、ちょっと洋服ダンスの方を組み立てていきたいと思います。ということで本日もどうぞよろしくお願いいたします。人血はい、ということでね、やっと、カラーベニヤが入荷されましたので、いよいよ洋服ダンスの扉の部分ですね、こちらに、カラーベニヤをサンドイッチしていこうかなと思います。いやーでもね、たかだか洋服ダンス作るのに何日かかってんだよと、多分思われる方いらっしゃると思うんですけれども、意外とねこのフラッシュ構造っていうのは時間かかっちゃうんですよね。で、特に接着した後は、24時間置いてくださいと、そういう仕様なので、本当は24時間ね置きたいということは、この扉もですね片面、接着したら翌日裏面をやらなければいけないということなんでございますが、そんなもう悠長なことも言ってられないので、今回はですね朝一で片面接着して、で午後からもう片面もうやっちゃおうかなというふうに、思っているわけでございます。ということで、片面ね接着していくわけでございますが、ベニヤにね、カラーベニヤの方に、芯材となる部分を鉛筆で描きまして、そして、スプレーでボンドを吹き付けていきます。こちらベニヤの方はね芯材の部分だけを、塗りますとボンドの節約にもなりますし、あまりその相手がいないところをですね、ボンドを塗ってもですね、意味がないもんですから、芯材の部分を鉛筆で描いて、そしてスプレーしていきます。はい、この作業もね、何度やったことでしょうか。この、ボンド一等間がね、なくなる、そろそろなくなるぐらい、使ってきました。ということでね、仮の押さえ棒を置いて、全面くっつかないようにね浮かしてですね、そして角を決めて、それから、接着していきます。はい、これでね一応接着終わりなんですが、一応トンカチでですね接着部分を、密接させまして、はい、そしておっと上着脱ぎましたね、この人ね。なんか今日は本当あったかい、陽気でございます。なんか本当春を思わせるような、予感させるような、暖かい、日になってまいりましたね。はい、雪国の人から言わすと怒られますけども、千葉はですねあったかいです。もう冬は終わりなのかなということでございますね。はい、そしてカラーパネルね、
片面接着したところの、ボンドはみ出た部分のボンドをですねちょっときれいに拭き取りながら、逆面も貼っていこうと思っております。その前にねトリマーで、はみ出た部分、片面の接着した部分のですね、はみ出てる部分をトリマーでカットしていきます。この作業もね慣れてきて、何度もやってますので、ただねこの辺で慣れてきた頃にですね、思わぬ怪我をしますので、ちょっとですね慎重にやらなければならないと、自分自身に言い聞かせながらやっております。はい、そして、今回はね、エアーの、ダブルアクションサンダーというもので、削っております。はい、そしてねこちらあれですね、引き出しの部分ですね、引き出しの部分の取っ手の部分を、くり抜いております。はい、この丸ノコもねだいぶ慣れてきましてですね、このようなテクニックを使うようなこともできるようになってきました。はい、で引き出しをちょっとね加工するのに、地べただと、狭いので、以前作った馬ですね、はい、これにかまフッツラボシャープ34番ですね、懐かしいですね、もうかなり前ですけども、で作った、その時作った初めてで長穂像を使って馬を作るという、もっと加工動画があるんですけれども、はい、こちらで使った馬に、乗せましてですね、はい、そして、扉ですね、正面のやつを、まずタッカーで仮止めいたしまして、はい、そして後でビスを打っていこうということでやっております。でね、下と、中段の間はスペーサーをちょっとかましまして隙間を空けて、はい、取り付けていきます。でタッカーで打ったので、今度は裏から、ビスで打っていきます。そして、ビス止めが終わりましたので、小口テープですね、はい、これを貼っていきます。ということでね、ちょっと話は変わりまして、皆さんね、1万時間の法則ってご存知でしょうか。はい、1万時間の法則、これはですね、誰でも達人になる、もしくはプロフェッショナルになるにはですね、やはり1万時間の時間が必要だと、いう法則なんでございますが、例えばね何か習い事、ギターだとかピアノだとか、あとサッカーだとか野球だとか、ある程度時間をかけないとうまくならないものってございますよね。で結構皆さん最初小さい頃にね習い事して、そして大人になると忘れてしまうことが多いと思うんですけれども、人間というのはね、やっぱり1万時間続けないと達人の域には到達しないということらしいんですよね。ですので、例えばですね、私もこの作業ですね、約1年、DIY をやってきましたけれども、例えば丸ノコを使うとかね、トリマーを使うとか、こういうものもですね、まだまだ全然1万時間達してませんので、達人の域にはなってないのですが、とにかく、人よりね、たくさん使っていくとですね、その
ことが、達人の域になっていくということでございます。例えば勉強なんかもそうですよね。はい、英単語を覚えるとか、歴史の年号を覚えるとか、科学式を覚えるとか、連立方程式を解くとか、そういうのも1万時間を、超えないと、一流のレベルまでは到達しないよということだそうでございます。で、そう考えるとですね、逆に考えると、1万時間やるまではですね、なんていうんですかね、上達しないんだよということを、踏み入ればですね、1万時間達してないんだから失敗してもしょうがないなという考えもできます。ですので皆さんもですね、1万時間何かチャレンジしてみてはいかがでしょうか。1万時間と言いますとですね、だいたい丸1日、やってですね、いろいろ、睡眠とかもありますから、だいたい1日7時間何かをやり遂げるとして、3年5ヶ月かかるわけです。でもうこれもなんですかね、24時間ずっとやり続けたとしても、416日ですので1年ちょっとかかるわけですね。で1日1時間ぐらい続けるとですね、なんと28年もかかるということでございます。ですので、やはり達人のレベル、プロフェッショナルのレベルになるにはですね、相当の努力をしなければいけないということでございます。でもですね、皆さん仕事でね、例えば大工さんとかね、現場で、何か工事されている方、結構この1万時間というのはですね、軽く、3年以上働けばですね、達人の域になるわけですね。ですから、お金をもらえるという仕事をしていると思うんですけれども、いわゆる、石の上にも3年と言いますけれども、やはり3年の、時間が必要ということでございます。ですので皆さんもですね、何か1万時間チャレンジしてみてはいかがでしょうか。というね、くだらない話でございましたが、いよいよ、扉がねできまして、はい、イメージ的にはこんな感じです。長さ確認してね、はい、そして、扉の方にも、両面サンドイッチカラーベニヤしましたので、小口テープを貼りまして、はい、そしていよいよね、止めに入るわけでございます。今度はスライド長板というものをね、使いまして、取り付けていこうと思っております。ここまで来ればね、もうできたも同然と、お思いの方いらっしゃると思いますが、まだこいつ、やらかします。問題を起こしましてですね、失敗するわけでございますね。はい、何か悩んでますけどね。はい、ということで、扉がね、小口テープを貼ることによって、ピカピカの扉ができました。はい、ということでスライド長板というものをね、つけていきます。で、今まではね、長板、普通の長板を使って扉とかはつけてたと思うんですけども、最近はこのスライド長板っていうのが多いですよね。やっぱ家具物はですね、はい、なぜかっていうとですね、多少、寸法が合わなくてもですね、調整できるというのがメリットでございます。はい、そしてこれ手元カメラで座繰りというもので、
35mm の探りをいたします。穴をですね貫通させるのではなく、このスライド長板が入る分だけ、穴を座掘りします。はい。これもちょっとね慎重にやらないと下にぶち抜けますからね。はい。ちょっと慎重に、やっております。そして穴が開きましたので平行のですね、線を引きまして、はい。そしてスライド長板をつけて、取り付けていきます。ビスをね。僕の、ビスですねを使って留めていきます。ここもね、ちょっと慎重に、ありますけれども、これねインパクトかなりパワーが、強いもんですからね、ガッてやると一瞬でビス伸びます。ですので、ちょっとゆっくり握りながらですね、ゆっくり回しながら止めていっております。まあこの辺もね、インパクトの、ドリルもまあだいぶ慣れてきましたね。はい。ということで、扉座掘りが済みましたので、今度はタンス側にビス止めをしていきます。はい。これ手元カメラでね、はい、ビスの方を、タンス側ですね、はい、止めていきます。でここにね下地相手がいないとカラーベニヤだけですと固定できませんので、ここに下地を入れるということを分かって、プッチ構造を作っていかないとですね、下地忘れたってことになりますんでね、はい、結構その辺もですね、作る前から考えておかないといけないということですね。特に座掘りしましたからね、座掘りの穴の大きさ以上の下地がないとできません。ということで扉つきました。おっとどうでしょうか。なんだ閉まらないぞということでね、大失敗いたしました。はい、この長板なんですけど、買ったのがですね、これ半かぶせっていうやつを買ってしまったんですね。はい。で半かぶせっていうのは何かっていうと、こう閉まった時にここが、半分ずれるということで、閉めた時によいしょ、これ閉まらないということで、ここを全かぶせにする設計で扉作ったんで、これ半かぶせじゃダメですね。はい。ということでもう一度この長板を貼りたいと思います。アホ臭いミスです。はい、ということでスライド長板買ってきました。これがね、全かぶせっていうやつを買ってきました。で今までのが半かぶせってやつで、半かぶせだとちょっとこう内側に寄っちゃうんで、同じ寸法で
ぶつかっちゃうので、はい、これ全かぶせ買ってきましたんで、早速これを取り付けたいと思います。はい、ということでね、急いでホームセンターに駆け込みまして、はい、そして、全かぶせを買ってきました。半かぶせの方は、ネットで Amazon で買ったんですけど、やっぱりホームセンター高いですね。はい。ネットでは2個入り買ったんですけど、ホームセンターでは1個売りしか売ってませんでした。ということで、痛い出費でございますが、致し方ないということでございます。ですね、これが全かぶせで、これが半かぶせってやつで、扉から少し入り込んでしまうやつが半かぶせで、これは全かぶせで、ほぼほぼ、横板と扉が同じと。でその違いが、こちらが全かぶせ、こっちが半かぶせで、どうやらこの横の形状ですね、この形状が、ちょっと違うみたいですね。はい、ということで皆さん間違えないようにしてください、俺みたいに。はい、ということでね、皆さんね、扉をつけるときは半かぶせと全かぶせと、よく注意して長板を買ってください。ということで交換し終わったんで、おっとうまくいった、ピシャリ閉まりましたね。はい、気持ちいいですね、こんだけピシャリ閉まるとですね。はい、ということで本日の作業は以上となります。ご視聴ありがとうございました。はい、やっとこれがね、タンスができました。完成じゃないんですけどね、まだちょっと取っ手とかね、いろいろつけなきゃいけないんですが、もうほぼほぼ完成みたいなもんですよ、ほんとね。はい、引き出しもできまして、はい、この白いタンスいかがでしょうか。ということで本日は以上となります。ご視聴ありがとうございました。はい、本日は以上となります。ご視聴ありがとうございました。洋服ダンス、一応扉がついて引き出しがついて、カラーベニヤを貼りました。はい、でちょっとね、今日終わるかなと思ったんですけど、あとちょっと取ってつけたりで完成となりますので、申し訳ございません。もう1日かかりそうですね。はい、ということで、本日は以上となります。ご視聴ありがとうございました。もしよろしかったらチャンネル登録と高評価ボタンお願いいたします。ということで以上となります。ありがとうございました。人月